今は別に平気だよ。あ、<coughs> あ、僕の咳のせいで起こしちゃった。ごめんね、本当にごめんね。次からは音を出さないように息を止めるね。今年こそ病弱じゃなくなりますように。ごめんね、こんな僕の看病を100日もしてもらっちゃって。どうか。 楽しい一日になりますように今日はなんか調子がいいなって思ったら僕の誕生日だった僕が車だったら即廃車だ死神でよかった寒いから冬って好きじゃないけどクリスマスは別かな僕も薬みたいに役に立つ存在になりたかったな 今の姿は、それなりに満足してる。別にイベント日だからって、騒がなくてもよくない守れなかった約束があるんだ。健康には気を使ってね、マネージャーさん。あ、咳が収まった気がする。初めて、生きててよかったと思った。僕の人生にも、 いいこと起きるんだ。もう無理。僕を殺す気。今日も迷惑かけず、いろんな意味で、無事に終えられますように。信頼。この言葉は、僕にとって、一番の薬かも。嬉しすぎて。 呼吸困難だよ。僕は病弱だけど、この信頼関係は強いよ。マネージャーさんのこと、信、知るよ。丈夫になるって、こういうことなんだ。僕も丈夫になれるのマネージャーさんって、何でもできるんだね。 いいなマネージャーさんは。僕より強そうで。どう顔色良くなった僕は病弱だけど、この信頼関係は丈夫だよ。そうだよね。僕なんかは何でもいいよね。またね。とか言って、これで最後だったりして。アフターライフ。 願いを込める万華鏡 NHN 始めちゃうのちょっと待って。<laughs> ね、どうやら通信状況が僕並みに病弱みたいだ。喜んでるよね。僕、ちょっとマシに見えるマネージャーさん、僕でがっかりしてない ぼ、僕は病弱なんだ暴力反対力が、入らない。いつも以上に。あなたを守れて、よかった。こ、これは夢夢だよね。ありがとう、助けてくれて。あなたは、僕の命の恩人だよ。 お達者で。痛っ。<laughs> 目覚めた時、どうなってるかが心配なんだけど。これで終わり。当たっても知らないよ。僕が普段使ってる薬だけど、どうぞ。ちょっと、痛いかもしれません。 僕は、頭数に入れないで。病弱な僕を先に行かせるなんて。すごいね。僕の歌を、聴かせてあげようか。ああ、びっくり。悔しがる必要はないよ。どうか、悪い夢なら、冷めて。あ、見つかった。影薄くしてたのに。 分かったよ。しょうがないね。<laughs> 僕を恨まないでね。もうちょっと盛り上がってよ。ぼ、僕でも役に立てた。僕の音楽は、魂を震わせるようこうなることは、目に見えてたでしょう。<laughs> どうせ大したことないよ。 期待するだけ無駄。なんかいい予感がするけど、気のせいだよね。療養が必要だと思うけど、どう思う休みたいから言ってるんじゃないけど、休める時に休んだ方が効率いいよ病弱だからって弱いわけじゃないから、病気に弱いだけだから。